はい、YouTube、オーノマン TV のオーノマンです。本日は皆さんにご報告がございます。この度、私の人生が終わりました。もとい、この度、半年間通っていた職業訓練が終わりました。今度気が向いたら、職業訓練に通って感じたこと何個みたいな動画を出したいと思います。簡単に申し上げますと、この期間中に職が決まろうが、職が決まらなかろうが、その日が来たら職業訓練を卒業しなければならないということです。ここが自動車学校と違うところではないでしょうか。確か自動車学校の場合、合格するまで期間が延長されるんではなかったでしょうか。ちなみに私、ゴールド免許ホルダーです。今日はですね、今後について2つの点からお話ししたいと思います。まず1つ目は就活について、そして2つ目はワイコさんについてです。まず1つ目の就活についてですが、就活は今後ももちろんやっていきます。一応第一候補としてはこれまで通りウェブ系の企業です。で、このチャンネルの中でウェブデザイナー目指しますと言った以上をもう少し頑張りたいと思います。ただ、今現在の私の技術レベルは野球に例えるとリトルリーグ。だからリトルリーグの小学生がプロ野球チームに入れますかというところなんですよ。この例えうまくないですか？けど、いつまでもウェブ系の企業に執着はしてられません。はい。というのがですね、今年中に私の生活資金が底をつきます。今はこの実家に住まわせてもらってるから、なんとかやっていけてるんですけども、もし一人暮らししていたら、とっくにのたれ死んでたと思います。だからせめて、チャンネルの中でも何回も言ってますように、実家に住まわせてもらっている代わりに、家のすべての部屋の掃除、トイレ掃除、風呂掃除、台所の掃除、洗面所の掃除、あとゴミ捨て、あと親父のパソコンの先生とか、親父の買い物の付き添いなどをやってます。だから、生活資金が底をつく前に、夏くらいまでに、ウェブ系の企業を、メインとしつつも、他の業種の求人も見て、仕事に就きたいなと思ってます。できれば、前と同じ業種は避けたいんですけども、違う仕事、違う業種をしてみたいという気持ちがあったんで。続きまして、二つ目のワイコさんについてですが、残念ながら一旦終了してしまいました。初めて動画を見る方のために説明しますと、ワイコさんというのは、訓練校の同じクラスにいた20代後半の女性で、見た目も中身も素敵な方でした。私の職業訓練の後半の方は、技術の習得よりも、ワイコさんと仲良くなることがメインとなってしまいました。結局は彼氏がいたということで振られました。で、話を戻しまして、訓練校の授業の最終日に打ち上げをやったんですよ。居酒屋を予約して、このコロナ禍のこの中。確か以前の動画で、この打ち上げをやるかやらないかはわからないと言ってたんですけども、結局やりました。で、しかもですね、なぜか私が幹事をやりました。クラスで打ち上げの話になった時に、誰かが大野さんお願いしますみたいになって、で、こっちからもお願いしますみたいになって、で、これ軽いいじめだと思います。しかも年下の方に言われたんですよ。けど、私は引き受けました。はい。本当は苦手なんですよ。人前で喋るのが。というのがですね、私のこの声って雑踏の中でかき消される声なんですよ。これ本当昔からのコンプレックス。で、前の職場でも誰かのこの送別会の時の幹事をやったことあるんですけども、見事に声が通らない。だからどっかから声聞こえねえみたいなこと言われるんですよ。もうこれが嫌で。じゃあなんで今回引き受けたのかと申しますと、人間嫌なことをやらないと成長しないと誰かが YouTube で言っていたのを思い出しました。だから私引き受けました。結局当日の私の幹事っぷりは見事に失敗しました。ケツがですね、もう押し押しになっちゃって、あとはやっぱり声が出てませんでした。表情も硬かったと思います。さすがだなと思ったのか、今回のこの打ち上げの最後の締めを A さんにお願いしたんですよ。A さん。で、この A さんというのは
私の一つ上の男性で、独特のオーラを醸し出している人で、クラスのみんなから、人気のある人なんですよ。で、ちなみにこの A さんが以前の私と Y 子さんとの、放課後のラブロマンスをぶち壊した張本人です。人はいい人なんですよ。で、この A さんに LINE で締めの言葉をお願いしたんですよ。ちょっとお互い休みとかで会えてなかったんで。そしたら A さんからなんて返事来たと思います？大抵の人だったら、マジですか？どうしよう。他に人がいないんだったら、やりましょう。みたいな感じだと思うんですけども、A さんからは一言、喜んで！びっくりしましたね。そんな、喜んでっていうのはもう A さんか、居酒屋の店員ぐらいだと思います。ここがですね、A さんが A さんたるゆえんなんですよ。もしかしたら本当に内心喜んでるかもしれません。ただ一つ言えるのは、A さんの辞書にネガティブという言葉がないんですよ。本当に。いつかそんな A さんが私の動画に出てくれるかもしれません。だから打ち上げをやるとなった時に、よーし最後だから絶対 Y 子さんの隣に座ってやるぞ。ほら、いいから酒飲め飲めって。よし、次はポッキーゲームやろうぜみたいなことをしたかったんですよ。本当は。ところが、幹事になってしまったので、その個室の出入り口近くで、店員さんと近い距離の席になってしまいました。で、当然打ち上げの最中も、こう時計を気にしつつ、もうそろそろお会計しないとな、それが終わったら締めの言葉やんないとな、ということを気にしながら飲んでました。で、ちらっとこう見ると、向こうの方で和気あいあいと楽しんでる Y 子さんの姿が見えるんですよ。結局私の段取りの悪さで、最後の A さんの締めはもう巻き巻きになってしまったのが本当に申し訳なかったです。で、1次会が終わって次2次会になったんですよ。で、よーし、今度こそは絶対 Y 子さんの隣に座るぞと思ってたら、A さんまだ来てませんみたいになって、マジ？だから当然そうなると、幹事の自分がお店の外に探しに行くことになるじゃないですか。で、お店の外にいたら、さまよってる A さんがいました。で、A さん連れてお店の中に戻ると、Y 子さんの隣にはクラスの他の男性に座られてたと。で、二次会が終わってさよならという感じになりました。その打ち上げの次の登校日が訓練校最後の日の終了式となりました。その時に修了証書っていうんですかね、というのをもらいました。あなたは職業訓練の何というコースを受講されましたみたいな。で、その他にハローワークに出す書類ももらいました。この日はもう授業はないです。書類もらって、最後に先生から一言もらってみたいな感じで1時間ほどで終了しました。その後教室で簡単な打ち上げをやりました。先日の居酒屋での打ち上げに行けなかった人もいるので、最後は全員で、アルコールなしのジュースとお菓子でやりました。で、この時の教室の雰囲気がとても良かったんですよ。もうみんな和気あいあいとしてて。私これまでに何回か動画の中で、教室の雰囲気がどんよりしていて、もう息苦しくて、もう休み時間もシーンとしていると言ってたんですけども、本当はこういう親睦会的なものが、訓練校の最初の方で行っていれば、この半年間のクラスの雰囲気がもっとガラッと変わってたんだろうなと思いました。この日も Y 子さんに近づいて話すことはできませんでした。もう Y 子さん向こうの女子グループの中にいたんで、もう遠くからやっぱり Y 子さん可愛いなという感じで眺めてました。ということで、職業訓練がひとまず終わったということで、私の好きな漫画、ジョジョの奇妙な冒険風に言えば、第1部、職業訓練編、完といったところでしょうか。次回から私のこの動画のチャンネル名が変わります。もう職業訓練生ではなくなったので、昔のような47歳無職ほにゃららみたいな感じになります。こんな動画で良ければ今後ともお付き合いください。で、まだチャンネル登録されてない方はぜひチャンネルの登録とグッドの評価をよろしくお願いいたします。そうそう。これで本当に Y 子さんとのつながりがなくなったと思いますか？実は Y 子さんと LINE を交換していたと言ったら皆さんびっくりしますか？なんてね。